一緒に遊ぼうよ。 霧が薄くなってきた。やっぱりこの装置、霧を払う効果があるみたいだな。 Thank you.
うわっ、走るより飛ぶ方が早いよ。よし、だんだん視界が開けてきたぞ。頑張って最後の装置を探そう。これで全ての装置が灯ったな。高いところから周りをよく観察してみようぜ。あっ、4つの明かりは全て灯した。これから何が起きるのだろうか。うーん、いい天気。気を抜いたらダメだって分かってるけど、ついつい夏の太陽を満喫したくなっちゃうね。クレ、お魚をドカーンしたい。クレ、ここはモンド城じゃない。警戒を怠るな。うん、分かった。パイマンちゃん、ドド大魔王を見つけたら一緒に説得してね。そしたらお魚をドカーンしに行こう。いいぞ、約束だな。ドド大魔王、一体何者なんだ。ああ、私もこの地は初めてだからな。それにクレイには申し訳ないが、私がなすべきことは大魔王の説得ではなく、君たちの安全を守ることだ。突然の手紙に常人ではたどり着けないような軍刀、偶然にしてはよくできすぎている。このような招待状が子供に届くはずがない。確かに怪しいよね。うん、私もしっかりしないと。みんな、この辺りを探索してみようぜ。
パイモンの言う通りだ。晴れているうちに辺りをもう一度確認してみよう。見たことも聞いたこともない島だったけど、あなたがそばにいると不思議と安心できるな。そうだ、せっかくだし泳いでみない？綺麗な景色を目の前にするとバーバラは相変わらず気が緩むな。旅人、安心して探索してくるといい。もし危険を察知したら私がすぐ駆けつける。面倒なことが起きなければいいんだが。木の上に腰掛けて飲みきれないほどのリンゴ酒を片手に持つんだ。ほら。